いわき山から望む市街地平尾町は山口県東南部の町、本州最西端山口県東南部、瀬戸内海に面した室津半島の西側に位置する。南北に約 11km、東西に9キロメートルにわたり、木山、大星山を中心とした丘陵地帯と平尾平野を中心とした平野部から成り立つ。また、佐合島が本町に属する。 1 8 2トルに及ぶ平成湾とともに瀬戸内海国立公園の一端を形成する。アクセス全域で合併前からの大技を継続して使用している。現在の平尾町の土地の多くは、毛都市周来が、慶安三年熊毛郡宇佐目大野川沿い置きの改作につき決意して、武行王道中江門に設計、施行を命じ、 当時は海であった部分を埋め立てて、水田を開け削したものである。常春寺にある横道、中江門の墓や王道が作った南蛮土井は、町の史跡、名所となっている。町内に鉄道駅はない。最寄り駅は、山陽本線屋内駅、田伏駅。熊毛南高等学校地域再生計画として、イタリアの平尾構想を進めている。室津半島の地形、気候が、 イタリア半島に似ていることにヒントを得ている。平尾町の地形や豊かな自然、文化及び農林水産業や商工業などの地域資源を活用し、町内各団体が地域ブランドを確立し、地域経済の活性化を図ることを目的として進めている。ありがとうございます。